ツコネクション、これ行ってみるか。20分間。でこの路線は分岐が途中あるんですよね。多分ここが海沿いの路線かな。で分岐でこう内陸側行くみたいですね。お、雨降ってる。おー、綺麗。あ、いいですね。はい、イーストボーンからお仕事だ。ブライトンまで行く感じかな。はいはいはい、あ、いい感じじゃないですか。あー、まず先頭車両まで行かなきゃいけない。よいしょ。はい、ダッシュして、これで行くか。これはドア閉めて座って、おお、可動式なんですねこれ。かっこいいな。あ、マスターキーここに差し込んで、シナリオでも教えてくれますからね。でリバーサーをフォワード、アンロック、ドアが一応ここでリリースできますね。ちゃんとモニターにも打つんですよね。こっち側が開いてるってことかな。ここの路線はダイヤがせわしない感じなのかな。閉めるときはここですね。閉まったかな。あ、これでもう出発完了ですね。これワイパーは、ワイパーをあれしたいんだけどな。こっち側でやるか。はい、12時50分、ちょっと時間がないんでどんどん行った方がいいですね。あ、これで動いた。どこでワイパーやってんだろう。ボタンが知りたいけど。あ、これか、これですね。はいはいはい、こんぐらいでいいか。よし、ましょう。この先113キロか。なんか洗車もできるみたいなんですよね。洗車場がある。他のシナリオでできるのかな。速度上げていきましょう。スロットですね。 P4 まであるんだ。ワイパーもうちょっと早くてもいいな。こんぐらい早くてもなんかこうちょうどいい速さがないんですよね。スローでいってみる。あ、これぐらいでいいか。メーターも非常に分かりやすいですね。マイル表示か。イギリスなのでマイル表示ですね。こっち側のあれは時速表示になってますね。あれ、もう1キロ先か。お、やばい。あー、いかんいかんいかん。ブレーキのかけ方が。もうそこで止まりますね。まあ、ブレーキもすごいかかるんで、60ぐらいまで落としておけばいいかな。12時50分着ですよね。ああ、ちょっと遅れちゃってる。30秒か。12時50分、30秒だから遅れてますね。よいしょ。アナウンスはないみたいですね。うわ、すごい効くな。めちゃくちゃ効く。3まで使わなくてもいいかも。2ぐらいで良さそうですね。1でも全然効くな。性能がいいですねこの車両は。はい、これで開けると。せっかくなんで降りる。でも暇がないですね。
で、お客さんはもう乗ってますね。慌ただしいな、この路線。大変かも。まずは操作に慣れていきましょう。はい。これで出発ですね。ホーンはこれか。これがローで、これがハイ。電子音なのかな。で、ここは113キロ制限か。どんどん加速していこう。次が 3.3 キロ先ですね。これ大丈夫。はい。あ、 2.3 キロ先、56キロ制限。そこまで飛ばしていくか。ギリギリ前飛ばさないと間に合わないですね。あと3分で着かなきゃいけない。そうですね、狭いですね。イギリスこのタイプの車両多いですよね。お、なんか実績アンロックした。はい、あと 1.8 キロ先か。おお、面白い信号があんな。やばいかも。結構ブレーキかけないと。いやでもすごい効く。異常に効きますね、ブレーキが。やば。ブレーキ性能が半端ない。ちょっと効きすぎなぐらい効きますね。雨とか関係なさそうだな、この車両は。ワイパー音もいいですね。加速もいいし、ブレーキ性能もいい。最新の車両なんですかね。この先制限速度解除か。またちょっと飛ばしていきましょう。そうですね、ギリギリまで攻めれそう。60、あーでももうスピード上げない方がいいな、これは。このまま行っちゃいましょうか。100m 切ったぐらいからかけても全然間に合いますね。このまま。さすがに厳しいか。いや全然間に合う。こんな性能のいい、ブレーキ性能のいい車両初めてだな。いいか、ちょっと遅くなっちゃった。はい、ここで、はい、乗ってる乗ってる。あ、ほぼ時間通りになったかな。あ、ウェイト、ちょっと早かったみたいですね。あ、閉めましたよね。あ、あ、なんかドアが閉まってない？嘘。てか狭い、ここ。もしかして。あ？ない？なんか、フェイタリティドアって書いてあるから。ドアが故障してますね。一箇所故障してた。なんだこれ。謎ミッションがありましたね。めんどくさ。
しかもお客さん多いからこうホーム上走れない。ちょっと待って、これ戻れなくなるぞ。お客さんが多くて当たり判定あるから大変ですね。中から行くしかないな。ちょっとなんだそれ、ちょっと邪魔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 、早く行かないと。しかもドアが閉まってない。よいしょ、あー大変大変。じゃあ出発ですね。こんな業務ないでしょ。運転手がやんのこれ。駅の人がやってほしいですよね。ワンマン運転だから仕方ないのか。まさかのドアが閉まらないことがあるんですね。あ？なんか変な動きしたな今。あ？あ、ブレーキ？なんか急に引っかかる感じの動きがあるな。大丈夫かな。これで消しながらを見ていきましょうか。ちょっと落ち着いたかな。あーでもぬるぬるですね。全然重くならない。早いな。風転したんですかね、謎だな。とりあえず 5.2 キロ先。また3分ぐらいで行かなきゃいけないのこれ。まあ間に合いそうだな。怖っ。もうちょい、いやもうさすがに90で200はやばいでしょ。止まれる？あ、全然止まれるのか。ね、急制動したらお客さん吹っ飛んできそう。ああさすがにエマージェンシーが来た。さすがにダメだった。さすがにこれはやりすぎる。なんだこれでも問題なく進んできますからね。このゲームはとりあえず客車がこうホーム内に入ってればオーバーラン扱いになんないか。ただスコアは減るのかな。あーもう出発だ。早いな。ほとんど止まらない。さあどんどん行きましょう。あ、対向列車だ。はい、出発ですね。これドア開くのは前4両だけなのか。後ろ4両は開いてないですよね。そこら辺もちょっと変わった感じなのかな。早い早い。進入速度が速いから怖いな。3が限界か。これでちょうどいいぐらいじゃないかな。ちょっと早いな、これでも。あー、止まれない。さっきのままでよかった。ちょっとオーバーしちゃいましたね。まあいいでしょう。リリース。他リリースあんの？あ、オールリリース、これか。なるほど。こっち側のリリースだと前4両だけなんだ。後ろのやつもやると全部リリースですね。ちょっと見たいんだけどな。あー乗ってる乗ってる。いいですね。これもっと本当お客さんの種類増えてほしいな。車内もすごい綺麗ですね。あーでももう出発。あんまり探索できない。時間はいいのかな。あ、ちょっと早い。あ、早い早い早い。1分半早かった。あ、3列、5列シート、すごいな、ここら辺は。ただテーブルちっちゃ。こんな感じになってるんですね。面白い席っていうかな。なんかこう、バランスがすごいですね。あ、トイレもある。そろそろ戻んなきゃダメか。一度戻りましょうか。はい、出発しましょう。加速がほんといいな。
10.6キロ先、113キロ制限。この数字は、あ、車両の数もここに表示されるんだ。やっぱ最新のやつっぽいですね。窓が小さいからあんま景色眺められない。羊がいますね。窓も開けられないですもんね。あ、ブラインド路線だ。ここも、あ、ここはもう関係ないのか。よいしょ。なんか途中にあったな。ああいうところもあれか。あ、牛がいる、ここは。ウィンドウも開けられ、あ、こう開けられるんだ。窓開けられた。速度が。ダメだな。あんまゆっくり眺められない。慌ただしくて。ちょっと大変だな。はーいか。ちょっとだけオーバーしてますね。この先97キロまで。音いいですね。ガタゴト音いいですね。あ、この先64キロ。終着なのかな。制限速度がちょっと厳しいな。終点か。で、下り勾配なんだ。あんま都会って感じの場所じゃないんだな、この辺りは。あー、なるほど、急カーブがあるんですね。だからこんな速度。あー、さらに32キロ。やっぱ終点なのかな。20分ぐらいですもんね、もう着く頃か。こんだけ制限速度が細かくなるってことは終点だ。黄色信号ですね。あ、赤信号になってる、その先。あー、なるほど、終着だからか。はい、確かに町って感じじゃないんですね、こう終点駅。ルーズかな。あー、これか、前出発したところだ。このなんか面白い形の駅ですよね、ホームが。あ、嘘、そんなに下げんのここ。だいぶオーバーしてたな。来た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 。右のやつとちょっと違うんだな。この先ですね。ここの駅の形は面白いですよね。ここで 30m ぐらいで入れちゃうか。早いな。はい、こんぐらいで止めちゃうか。だいぶまだあるけど。はい、サービス終了かな。いいの。はい、無事到着しましたね。あ、こっから降りれるんだ。なんかお仕事ないかな。花壇に水やりとかないの。これなんて読むんだ、ルース。なんかこういう駅見るとインフラ思い出すな。あー、終わりましたね。どうだったんだ。おー、ゴールドメダルじゃないですか。